腹入れましたね。そう、あのね、アンダーステーキっていう店を、はい、うん、僕最近大阪とかよう行くから、はい、バス乗る道の途中見つけて、徳島駅前から、はい、これドーンロースドーン、僕はハラミですけど、でかいなハラミ、はい、これで見て1000円でご飯味噌汁漬物とかおかわり自由で、これいろいろあるのに、はい、で足りなかったら追い肉もできるっていう、はい、ちょっとこれ食ってみたわって思ってます。ステーキ言ってましたね、ずっと。あの大阪とかにあるんやけど、はいはいはい、行列やばいらしい。へえ、今日はちょっと人気店なんですね。来たからってことはまだ徳島、今のところ僕らしかお客さんいないですけど、そう穴場かもしれないですね。そう、あ、うまそう。これロース、はい、どうしようかな。何でこう、なんかタレとかも結構あるから。あ、タレありますね。ちょっともうガーリック行っていい、はい、いきなり、はい、いきなりやんちゃしてる。こんなん絶対うまいね。よいしょ、いくよ。はい、いただきます。おいしい。うまい。ちなみにあの50円で卵かけご飯もあるんで、うん、あ、おいしい。これこれ1000円安いな。まあ肉の大きさ的にもね、うん、だっていきなりステーキだったらもうこんなん頼んだら3000円ですよ。この店の名前出すわけにいかんけど、うんうん、そっちより普通にうまいし、まあ確かにうまいし、安いしで、とことりやなんか僕はロースにしたんやけど、はい、ほんまにいろいろ組み合わせるのとかもあるし、うんうん、ちょっとこんな塩わさびみたいなやんちゃしたろうかな。はいはいはい、お箸でいこう。これはわさびやからちょいとわさびと塩で絶対このわさびの量味しないだろう。だそのマネージャーの基準がバグってるのよそれ。はいはい、塩分もうちょっと、はい、いきます。めっちゃうまいわ。本当に美味しい。僕まだちょっと食べれてないです。ハラミでしょ。はい、あ、これってご飯おかわりする方だよね。このキムチとかもあって、うん、1000円マジで安い。え、ちなみに、うん、賞賛がついたかっていうぐらいの味噌汁と、うん、小一のわがままのわさび。じゃあもうホタルの墓のあの節子が飲んでたのこっちで。そんな今と早食べえのやつ。それでも入ってるけどこっちにも。意地悪親戚ね。こっち具入れすぎて、なんかお汁足した瞬間に全部吸い取ってたもん、ね。そうなんですよ。でももう全然ね、汁がこんな擦り切れなくておらんからあんまり。キムチとかも、キムチ美味しそう。あ、まあ僕キムチ博士なんですけど、うん、このキムチ美味しいキムチですよ。なんかちょっとあのほんまのやつの、はいはいはい、辛くて。ほんでちなみに何持ってきたんですか。これ、うん、バターパンも食べ放題。はいはいはい、で焼くとことかって、このお肉にもバターつけれるってこと。そうやろ。うわ、持ってきて、はい、バターガーリックとかで、うわ、米食えるだけ食って1000円やから、めちゃくちゃ安い。これ俺なんで今まで来てなかったんやろって感じ。でも最近できたんですよね、言うて。多分な。はいはいはい。ちょっとまた。うわー。だってまあ食い放題やからこれぐらいいってもええわけやから。まあ。贅沢にちょっと。もう絶対みんな来た方がいいですよ、これ。これもうこの時点で来るやん。あの、大喜利の人で、はい、フジゲルゲっていうおっちゃんおる。はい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 。フジゲルゲさんが、あの、なんかご褒美にいつも食ってるのツイートしてる。フジゲルゲは何かあったら、うん、ワンダーステーキでご褒美食うか。まあやんちゃ。バターガーリック。こんなん絶対うまいやん。あ、もう勝ち。ご飯かき込んでもって。マジでうまいわ。サシが入ってて、うん、溶けて柔らかいじゃないんですよ。はいはいはい。赤身やけど柔らかいの方やから、
噛み応えがないわけじゃない、あ、それロースでしょ、ロース、そう、長熟って書いてある、うん、なんかだから保存方法が なんかみたいなことだよ、ちょ、あと油が出ようか、これはやる見つけたよ、いや、お肉してますよお肉さっきの倍ぐらいね、そう、いや、さっきの倍でさっきと同じサイズですけど、これ700円でしょ、そう、やば、おうよおうよ、パワーつけなあかんねえから、うん、うわ、いやいや700円のこれは安い、外食にしてはな、うん、そこでこう、また結構かかるよ、もそうですね、おマネージャーのハラミ一切れもらったけど、はい、うまかったけど、結局俺はロースをまた、なんでなんだろう、美味しかった、なんやかやで、これが食いてえとなる、おすげえすげえすげえ、ジューシーだね、あの食レポ初心者なんですか、なんでないな、あ、普通一切れ切ってパク食べて感想を言って、もう2週目やから、じゃあ2週目やからじゃなくて、これあの追加映像だからそんなフル尺でいらないですよ、いざとなんかできるんやから、いやいやいや、ほんと初心者すぎる、いやいや、ほんまね、こう意志が熱いうちにやりときたいね、なるほどなるほど、全部切るんやで、パク美味しいで、その後焼けるやん、早川さんなんかおるやん、朝ご飯一緒にやってた、はいはい、こんなちょっとだけ、はい、うーんやるって、それが食レポなんだって、わかっとれんの、あのいやいやいや、喋れるサイズを口に入れて喋るのが食レポなんです、味やしとれんのこれ、ほんまね、照り焼きというか、はい、俺と早川さんに血が見してやるんよ、じゃあもうこれ追加映像だから30秒あればよかったんですけどこれ見てみ、2切れの照り焼きを、はい、照り焼き丼やで、うん、照り焼き丼っていうかロース丼じゃない、うん、あうまっ、ここちょっと気に入っちゃいました、いやいや、違う食レポ早川さんを超えるみたいなこと言っといて、うまっしか言ってないんですけど、うまっやばもうこの人ダメだ、また聞いたい、いや、はい、初心者食リポ終わりということで、うとしいねこの野郎、こやけんアワビよりはご覧のスポンサーの提供でお送りしました、チャンネル登録高評価よろしくお願いします、はい、ということでありがとうございました、まあ、なんというか、まあ、楽でしたね撮影が肉食って知り合いの名前出してるだけやもん、他何もしてないからね、うん、ものすごく楽でした、本当に美味しいんでね、みんなもぜひ行ってみてください、これはあのかなりお得に満腹になれると思います、以上です、ありがとうございました。